私たちは浪速活性化アイドルりんご娘です。ありがとうございます。ありがとうございます。まずはじめにりんご娘でラブ&ソルジャー聴いていただきました。ありがとうございました。ご存知の方もいると思うんですが、私たちりんご娘4月から新体制になりまして、はい、この2人で活動しています。はい、まずはですね、皆さんに名前を覚えていただくために自己紹介をしたいと思います。はい、まずは私、藤と王林がサラブレッド、リンゴ界の期待の新人、黄色いリンゴの時です。身長171センチ、弘前市出身の中学校3年生、よろしくお願いします。続いては私、優秀な時を産んだ優秀な母親、お母さんの王林です。身長169センチ、弘前市出身の中学校3年生15歳です。よろしくお願いします。ありがとうございます。今日はですね、りんご花祭りっていうことなんですけども、だいぶですね、りんごの花が咲き始めてきているっていうことなんですけども、富士とかはね、ちょっと咲いてるって咲いてるらしいです。あのですね、りんごの花早く真っ赤見たいです ね, ね。実はですね、皆さんに一つ豆知識なんですけども、リンゴの花もですね、色だったり形が品種ごとによって少しずつなんですけど微妙に違うんですよ。なのでね、リンゴ農家のそうあれなので、リンゴ農家の少女なんですよ、私少女なので。そうなんです。ありがとうございます。実家がですね、リンゴ農家なので、実家、私の本家本家がいいですよね。いいよ、いいですよね。実家、本家がですね、そのリンゴ農家なので、たまにお手伝いとかしたり、あとは自分の小学校でもリンゴを作ってたので、たまにその摘果作業って言って、リンゴの花咲いたら取ってたんですよ、花を。こう、ちぎってるんじゃなくて、で言いたいことわかる。撮ってたんですけど、その時にやっぱりこう種類ごとに違うなっていうのも分かったので、ぜひですね、りんご花祭りの花が満開になったら、実だけでなく花もそうですね、見ながら楽しんでいただければなと思います。はい、それでは早速続いての曲に行きたいと思います。でですね、皆さんに一つ聞きたいことあるんですけども、朝ドラのですね、NHK のあまちゃんっていうドラマ、皆さんご存知ですか？見てるよって方いらっしゃいますか？見てる方、すごい多いですね。そうなんです、あまちゃんですね、今までの NHK の朝ドラの中で一番人気のあるドラマらしいんですよ。はい、で、そのあまちゃんの中の、そのあきちゃんという主人公の女の子がいるんですけども、そのあきちゃんのお母さんが昔、当時大人気だったと言われるアイドルに憧れて東京に行くっていう話があるんです。はい、その続いての曲、当時大人気だったと言われるアイドルの曲を歌いたいと思います。はい、そのアイドルというのが松田聖子さんです。皆さんご存知ですよね。可愛くて、何し松田聖子さんカットって言うんですか、あれいいんですか、こうふわふわ聖子ちゃんカット流行りましたけども、はい知ってるの、生きてた、そんな生きてない、生きてないけど空から見てたんですよありがとうございます。空から見てたから、いいなと思って、だから今日歌うんですよ。あ、そうなの。そう、運命なんですよ、歌うのも。はい、なるほど。はい、ありがとうございます。その松田聖子さんの春の代表曲を歌いたいと思いますので、ご存知の方はぜひ手拍子よろしくお願いします。